外と視聴回数が伸びているトルコ企業の育苗の様子です。植え替えから2ヶ月ほど経過しています。結構大きくなりました。2週間に1回ほどのペースで、噴霧器で水やりを行っています。植え替え後の成功率は、かなり高いです。今までの失敗は水のやりすぎで、根腐れではないかと思います。土の量が少ないため乾燥しやすい、そのため頻繁に水やりが、必要になります。結果苔が生えて常にべちゃべちゃ、よって根腐れを起こしたと思います。そこで今回は植え替えを行い土の量を増やしました。これで表面は乾燥しても奥は湿っているので枯れにくくなります。土も乾いているので根腐れの心配も低くなります。植え替えの良いところは土の量の他に土の深さだと思います。シェルトレイとポットでは深さが違います。シェルトレイでは定植後浅いので土の表面の乾燥に大きく作用されます。このため毎日水やりをしても定植から一月すると残っているのは3割ほどでした。これに対し植え替えを行った場合は土が深いので表面が乾いても奥は湿っています。このため多くの苗が残ることを期待できます。あと苗が大きいと草むしりも楽ですね。ついでに摘心による違いを見たいです。トルコ企業は芽かきはするが摘心はしないとか、脇芽が3つで嬉しいとか聞きます。一体どっちなんでしょう。以前摘心を行ったら完全に失敗でした。理由は苗が大きくないのに摘心してしまったということになると思います。今回は大きいのでいくつか摘心して違いを確認したいと思います。また屋内での育苗のため日当たりが偏っています。週1回くらいで向きを変えてやります。ちなみにこの箱は自家採取の種から作った苗です。はっきり言って最初は密植、他の箱より小さい苗を植えたため大きくなるのが遅いです。また植え替え時に無理がかかったのでしょう。残っている数が他と比べて少ないです。もっとも大して世話をしてなかったので当然です。の割にはよく残ってます。枯れてしまったポットには他の苗を植えて育てます。苗の大きさが異なりますが、これは品種の違いです。境界のところに白い園芸ラベルが見えます。周囲の境界線です。
し、かなりの成功率です。購入した種を310個ほど巻きましたが、残ったのは270くらいですか？ 85% を超える成功率です。あとは1株から3本ほど取れればいい小遣いになります。今年は無理でしょうけど。暖かくなったら畑へ定植します。その後の変化はまたアップするつもりです。いくつか摘心してみます。脇芽が3本が良いという話を聞いたことがあるので、それを目標に摘心します。ついでなんで5本くらいも試してみましょう。摘心の仕方は先端の成長点を取るだけです。そうすると葉っぱと茎の間から脇芽が出てきます。つまり葉っぱの枚数を頼りに脇芽の数を期待します。とりあえず葉っぱ8枚から10枚くらいで先を飛ばします。